皆さん、こんにちは。滝沢カツサインでございます。どうも皆さん、こんにちは。今回はまた、初心者はこれ引けシリーズの続きでございまして、また邦楽に戻って、XJAPAN の元ギタリストであるヒデさんのソロの曲を取り上げてみようかなと思います。その曲は何かというと、ババーン!ロケットダイブっていうね、結構皆さんご存知かと思うんですけれども、あのかっこいい、爽快感あふれるロックナンバーをですね、ポップナンバーを今回一緒に練習してみようかなと思います。で、ちょっとお知らせっぽくなってしまうんですけれども、今回もピアスコアというサービスを通じて、こんな感じで楽譜がダウンロードできるようになっているんですが、ぶっちゃけ、今回も楽譜なくても全然動画の中だけでもね、全然習得できると思いますので、興味があったら調べてみてくださいませ。で、いつも通り、動画を分けていこうかなと思うんですけれども、1本目のこの動画は、基本的なイントロと A メロ、B メロ、C メロ、つまりサビですね。A メロ、B メロとサビ。このパターンを練習していこうかなと思います。で、この曲、何気にギターソロがあるので、その部分を2本目の動画で練習して、3本目の動画で全体のこの構成を練習するという感じでやっていこうかなと思います。よかったら必要に応じていろんな動画を、ね、見分けて練習していただければという感じでございます。今までやってきた曲の中にこう出てこなかった要素とか、ね、この知識とかいろいろ出てくるので、そういったものを、ね、習得しながらまた皆さんと一緒に練習できればと思いますので、頑張って習得をしていきましょう。ちょっくら早いですけれども、できるようになると面白いと思いますので、ギターを用意していただいて一緒に練習していこうぜ。おやということでございます。ギターを持ったかい、準備は OK かい。それではレッツスタートバーンっつってね。とりあえずこの曲、まず大前提としてチューニングは違います。普段、皆さんがやっていただいているチューニングというのは、レギュラーチューニングなんていうんですけども、なんかノーマルチューニングとかレギュラーチューニングとかって言ったりとかするんですが、今回の曲ではドロップ D っていうチューニングを使います。ドロップ D。なんかちょっと聞いたことある感じですよね。ドロップ D チューニング。言葉で言うと、なんじゃそらって感じがするんですけれども、簡単に言うと、6弦の音を D に設定するチューニングです。普段、レギュラーチューニングをしているときは、6弦の音は E に設定すると思うんですけれども、これを E ではなくて、その下の D に設定をしていきます。ドリミファソラシドの、ね、イタリア語で言えば、6弦はドレミの、ミの音に設定をするんですけれども、ミの音ではなく、その下のレの音に設定をするというのがドロップ D チューニングです。なので、クリップチューナーとかね、つけてこうパンと電源を入れたら、6弦の音、普段は E に設定をするんですけれども、E ではなくて D に設定をすれば OK という感じです。で、ある程度ね、耳がいい方、耳に自信がある方は、耳でチューニングしちゃいましょう。幸い、この4弦のこの音が D の音、つまりレの音なので、4弦と6弦を同時に鳴らしてチューニングをしていきます。で、6弦の音を下げて、レに合わせるわけですね。やってみましょう。これを。なんとなくこのうねりが消えたのがわかりますでしょうか。一回やってみましょうか。4弦と6弦を同時に鳴らして、このうねりが、なんやらへん。で、来ると、ドロップ D のチューニングの完成という感じです。うまくできなければ、普通におとなしくチューニング、チューナーを使ってチューニングして OK という感じでございます。そんな感じ。では、では、順番にやっていきましょう。まず、イントロからですね。まず、イントロ。イントロ1とイントロ2があります。順番にいきましょう。まず、イントロ1。こんな感じ。弾いてみます。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー。ここまではイントロ1です。この曲知ってる人だったらね、おお、来た来た来たって感じがすると思うんですけど、どうでしょうか。パワーコード。をたくさん使うんですけれども、今までの曲の中でもパワーコードがたくさん出てきましたよね。けど、チューニングが違うから、ちょっと押さえ方が違うんですよ。パワーコードなんですけれども、押さえ方が違うんです。なぜならば、チューニングが違うから。人差し指で2に押さえます。6弦と5弦の2フレットを押さえます。で、右手でブンと弾く。これがパワーコードになります。ドロップ D の場合。で、人差し指はこの、ね、6弦と5弦2本押さえているんですけれども、なかなか、ね、この2本だけ押さえるというのは難しいので、4弦まではよしとします。人差し指が6弦弾きました。押さえました。5弦押さえました。で、4弦の音も若干押さえちゃいました。これはまあね、よしとします。4弦まで OK。でも3弦鳴っちゃうと、ちょっとこれはコードの役割がかかってしまうので、4弦までは OK。3弦からは NG。
こんな感じでパワーコードを指1本で弾けてしまうのが、ドロップ D チューニングの最大の特徴という感じでございます。で、ここから、3お米、2米。何のことやったんですね。お米を4回弾いて、米を2回弾きます。お米を4回、米を2回。こんな感じ。お米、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 米、米。一応、一フレーズずつ上がりましょう。お米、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 お米。こんな感じです。4お米、2個目。4お米、2個目。4個目、2個目。で、1フレーズずつ上がってきます。お米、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 お米。で、最後にもう1個下がって、12で終わり。こんな感じです。ワン、ツー、スリー、フォー。お米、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 カーン。こんな感じです。で、最後のこのカーンって言ったら、普通にこう、カーン、ホリー、カーン、ホリーって感じじゃなくて、グリッサンドというテクニックを入れましょう。グリッサンド。バーンって弾いたら、数種類を押さえたまま、このフレットを下げていきます。そうすると、ちょっとこのかっこいい感じになるんですよ。こんな感じ。で、ちょっとこのグリッサンドに関してあと2つコツがありまして、1つ目のコツとしては、途中で指を離すということ。下げながら、どっかしらで人差し指をこの離すんです。つけっぱなしにしてしまうと、ずっと音が出っぱなしになっちゃうので、ダサいんですよ。こんな感じ。でも、こうじゃなくて、ずらしていきながら、途中で人差し指を離します。こんな感じ。こんな感じ。で、2つ目のコツとしては、人差し指の音が途切れたら、他の指で全部の弦を触ってあげて、しっかりミュートをしてあげるということ。こういうんじゃなくて、無音。無。silent。silent。を作ってあげるということがコツ2という感じでございます。これがそのグリッサンドの2つのポイントという感じですね。よかったら真似してみてくださいませ。ちょっともう一回いきましょうか。うん、こんな感じです。で、それぞれそのお米しながら登っていくときの指使いとしては何でもいいです。人差し指だけでもいいですし、他の指併用してもいいですし、まあもうわけわからなかったら人差し指だけでいきましょう。何指でも全然 OK です。で、しばらくそのバーンと言ったら、しばらくちょっと間を置いて、人差し指で3-3、中指で4-4、薬指で5-5、グヌヌ、グヌヌっていきましょう、グヌヌっつって、バーンってグリッサンドしたら、しばらく間を置いて、ワン、ツー、スリー、グヌヌ、3の後ですね、ワン、ツー、スリー、グヌヌ、こんな感じでございます。3の後にグヌヌ、ワン、ツー、スリー、グヌヌ、これでございます。これがイントロの前半の方ですね。前半の方ですね。で、次、イントロ2行きましょう。イントロ2。イントロ2は、まずこんなパターンです。0-0を、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。グヌヌ。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。一緒にどうぞ。ワン、シー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ。こんな感じで、0とグヌヌが組み合わせ。で、この0とグヌヌの組み合わせを3回弾くわけですね。3回。3回やって、で、4回目のときは、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、シス、ワン、ツー、スリー、フォー。で、4で、11あたりからグリッサンドしましょう。ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、フォー。こんな感じ。で、それが終わったら、薬指が7フレットからスタートして、7、5、6、7。こんな感じで、なんかこの縁のべんみたいな感じ。縁のべん、縁のべん、縁のべん。みたいな感じで、縁のべ、3縁のべします。縁のべん、縁のべん、縁のべん。そんな感じ。3縁のべしたら、こう7から2個ずつ、骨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 と、骨します。骨、骨、骨、骨。
こんな感じ。ちょっと順番やってみましょうか。まずそのイントロにこちら行きます。0からグヌヌンとこすっていきましょう。やってみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー、ゼロ、ニー、サン、シー、イチ、ニー、サン、グヌヌ、アジ、ニー、サン、シー、ワン、ツー、スリー、グヌヌ、もう一回。サン、シー、ワン、ツー、スリー。次、4拍目にグリサンドいきます。ワン、ツー、スリー、フォー、口のべー、口のべー、口のべー、骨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 。こんな感じがイントロ2です。できましたでしょうか。もしよくわからなければ、またビデオを巻き戻して確認をしながら進めてみてくださいませ。その次、A メロに行きます。A メロ。大体同じ毎日。ところスティン。ちょっと弾いてみるとこんな感じ。弾いてみます。ワン、ツー、スリー、フォこんな感じの A メロでございます。まず、0からスタートですね。0、1、2、3、4、1、2、3。4から、4拍目から5、6、7といきます。1、2、3、4、1、2、3、5、6、7と。で、またここ7から、1、2、3、4、1、2までいったら、7、0、8、9、10。7、0、8、9、10。7、0、8、9、10。これを3拍目からスタートします。1、2、3、4、1、2、7、0、8、9、10。で、この10を1、2、3、4、3、2、3、ビューン。4拍目にビューン入れる。1、2、3、4、1、2、3、ビューン。こんな感じです。で、5から縁の目。さっきは7から、フチノベだったんですけど、フチノベ、フチノベ。ここからフチノベします。ちょっともう一回最初から。0からいきます。ワン、ツー、スリー、フォー、ゼロ。うん、三、四、一、二、三、五、六、七、うん、三。じゃあ、もう一回お願いします。すみません。ちょっと勢いまで手を離してしまいました。もう一回いきます。一、二、三、四、ゼロ。うん、三、四、一、二、三、五、六、七、二、三、四、一、二、七、ゼロ、八、九、十、二、三、四、六、四、八、九、九、三、九、口の目、口の目。こんな感じです。口の目、口の目。といったら、三、一、こんな感じで単音が入ります。ふちのべん、ふちのべん、三、二、一。で、ここからまた繰り返し。ゼロ、二、三、四、一、二、三、五、六、七、二、三、四、一、二、七、ゼロ、八、九、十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 。ここからポイント。十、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 十。十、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 ゼロ、三、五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 。1、2、0、3、4、5、2、2、3、4。また4拍目デューンです。4拍目デューン。4デューン。4デューンですよ。4デューン。1、2、3、4デューン。10、10、10、10、10、10、10、10、10、4デューン。で、そして、その次は5から。これはなんかこう、なんか、やじろべーみたいな感じですね。ふちのべーじゃなくて、やじろべーみたいな感じですよね。ここから、やじろべー、やじろべーといきます。これが A メロのパターンです。やじろべー、やじろべー。ちょっとややこしいですね。もう一回いきましょうか。A メロ、頭からいってみます。いつスタート。ワン、ツー、スリー、フォー、ゼロ、二、三、三拍目から、三拍目からいきます。ツー、ペンペンペン、あ、まだ。四拍目から五、六なんですね。もう一度いきます。ワン、ツー、スリー、フォー、ゼロ。三、四、一、二、三、五、六、七、二、三、四、一、二、七、ゼロ、八、九、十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 、四、十。ワン、ツー、スリー、フォー、口の目、口の目、三、一、ゼロ、二、三、四、一、二、三、五、六、七、二、三、四、一、二、七、ゼロ、八、九、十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 、三、九、九、九、四、十。やじろべ、やじろべ。
こんな感じです。で、この次、B メロがやってくるんですけれども、B メロからすっげえシンプルになります。すげえ簡単です。この7で2小節、9で2小節、7で2小節、で、5と7を1回ずつ伸ばす。もうこれだけです。これを2小節、で、その次、これを2小節、で、また元に戻って2小節、で、5を伸ばして7を伸ばす。こんな感じです。ちょっとやってみます。1、2、3、4、5、2、2、3、4、1、2、3、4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 、2、
こんな感じ。4デュンですね、4デュン。やってみましょう。まず7を2小節弾きます。ダウンストロークだけでもいいですし、ちょっとめんどくさければ、大変だったらば、ダウンストロークとアップストロークを交えた、こういうストロークでも大丈夫です。こんな感じ。ちょっと一緒に弾いてみましょう。弾きます。1、2、3、4、1、2、3、ここ2小節。2、2、4、1、9。1、2、3、4、2、戻ります。5を伸ばします。4、5、2、3、7、2、4、4で言う。1、2、3、4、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 1、2、3、
こんな感じ。これが B メロです。すげえシンプルですよね。A メロの方が全然難しいじゃないかって感じで。で、その次サビに C メロに行くんですけれども、これがサビがまたえらいシンプルでございます。ちょっと弾いてみるとこんな感じ。弾いてみます。ワン、ツー、スリー、フォこんな感じ。やってみましょう。まず、この57のパワーコード。ちょっとパワーコードらしいパワーコードの形が来ましたね。こういうのじゃなくてパワーコードです。人差し指が5弦の5フレット、そして小指が4弦の7フレットです。で、このパワーコードで1小節。ここで1小節。で、その次、人差し指だけ1フレット下がって1小節。で、その次、2、4で1小節。で、その次、また6弦、5弦に行って、4、4で1小節。もう一回。まず、57で1小節。人差し指が1個ずれて1小節。2、4で1小節。で、その次、4、4。で、続きいきます。まず、5、5。で、その次、0、0。で、その次、7から縁のベ。縁のベ、縁のベーベデューン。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 こんな感じです。もう一回いきましょうか。57からスタートします。いきます。ワン、ツー、スリー、フォー、五、七。人差し指、ずれます。1、2、2、4。1、2、4、4いきます。1、2、3、4、5、0、0。で、次、縁をいきます。3、ヘイ。縁の上、はい。縁の上で、ドゥーン。こんな感じ。で、もう一回同じのを繰り返します。五、七から。1、2、3、人差し指。1、2、3、4、2、4。3、2、4、4。で、7、7、5、5、ベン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 、デューン、まだ4デューンですね。1、2、3、デューンといったら、1、2、3、デューン、5から、やじろべー、やじろべーって感じで、終わります。やじろべー、やじろべー、4デューン、4デューン。こんな感じです。もう一回やってみましょうか。いきます。C セクション。ここからですね。ワン、ツー、スリー、フォー。人差し指下がります。で、その2、4。で、5、4、4。5、5。0、0。で、1、2、3。はい。で、1、2、3。で、2、5、7。人差し指下がります。2、4。で、4、4。5、5。で、次の7、7。で、矢印を、矢印を読んでる。こんな感じです。これがまあその基本のメロディーって感じですね。どうだったでしょうか。ちょっくらね、テンポが速いんで、ね、右手が疲れるかもしれないんですけれども、割とね、パターンはシンプルだと思うので、頑張って食らいついていただければという感じです。で、さっき言ったように、その2本目の動画でソロの部分を練習して、3本目の動画で構成の練習をするという感じで進めていこうかと思いますので、よかったらチャレンジしてみてくださいませ。で、楽譜の方もね、もし必要でしたらば、概要欄の方にそのピアスコアの本のダウンロード先をですね、書いておきますので、もしよかったら検討いただければという感じです。でも、動画何回も見れば別に全然必要ないと思うので、
その辺は皆さんにお任せいたします。では、最後に、ちょっと一通り弾いてみましょうか。ちょっとなんとなく覚えてきたらば一緒に弾いてみてくださいませ。まだ、確認したことがあったら、ビデオ巻き戻し何回も何回も確認してみてくださいませ。最後に一緒に弾いてみましょう。お米の部分ですね。2に人差し指をセッティングして、レッツスタートでございます。行きましょう。行きます。ワン、ツー。ワン、ツー、スリー、フォー。お米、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 その次は4ビューンです。ワン、ツー、スリー、フォー。ふちのべ、はい。ふちのべ、はい。ふちのべ、はい。骨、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 ゼロ。2、3、4、4拍目。2、3、5、6、7、2、3、4、1、2、7、0、8、9、10、10、10、10、10、10、4ビュー。ワン、ツー、スリー、フォー。ふちのべ、はい。ふちのべ、3、2、0、2、3、4、1、2、3、5、6、7、2、3、4、1、2、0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 、